草むら草むら、あの中あの中中いる中いる、ちょっと気になって、なんでラストラストラスト、アイテム取るアイテム取る、俺が取る、ああああああ、うーわこれ食らった俺4800、うわー、ふざけんなよ、なんだよこの仕様、あ巨大化2人で挟まれてるやん、もうなんやねこれ、やめたやめた、もういつで取らなくてもやめるわこんな、このゲーム、もうエメラルドするで、パブ使うわ、いやちょっとバトルロイヤル行ったけど、なんか仕様がさ変やもん、あれだってエメラルドハント久々にねパム使っていくわ、だいぶ操作とか慣れたんで、まあ、立ち回りもしっかり考えて動けるようになったと思うよね俺自分自身 でパムの仕事も真ん中陣取る、その射程を生かして真ん中陣取っとこうぜ、はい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 、バックバックバックね、ラインを下げさせるね、このパム一人でナイスナイス、ほらパム一人であの二人を牽制、そしてフェラーさんが刈り取る、やばいやばいやばい、あーもったいね今の、カラスやるカラスやるカラスやる、はいオッケー、あこれど真ん中に置くもんじゃねえな、はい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 、刈り取り刈り取り、あいつそろそろブロックそろそろ必殺技打ちそうやな、ほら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 分かるの、なんか結構食らってたもんね、それ8上がる下がるね、勝つ秘訣はね、いっぱい持ってる人、エメラルドいっぱい持ってる人は前にあんまり突っ込まない、でも俺は出ちゃうんだ、やだやだやだ、この回復強え、すごくないこれ、はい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 、やばいやばいやばい、よしこれ回復のおかげや、 MVP 俺やろ MVP、 そうよなそうよな、これパム強っ、もう今日パムばっか使っていくわ、エメラルドハウント、レッツゲットスクラッピー、レッツゲットスクラッピー、なんで後ろ打つの、君だって、はいはいはい、刈り取りごめん、おお、あー、サイコッペサイコッペ残した、最後の回復タレットペ、ほんでまんま、シェリーオッケーナイス、やばいやばい、俺復活したて、溶けたペイヤーさんが溶けた、コールドもあと40HP だったもんな、リンチだるリンチだる、任せろ、やばいやばい、フェリアさん、あーっと39、任せろ任せろ任せろ、取り返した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 、よし OKOK、 OK OK、あいつやるあいつやる、パムのおかげ、はい引きます引きます、10個持ってて前に突っ込むのはやめてやめてよみんな、ね、10個持ってたらもう下がろうぜ、はいはい刈り取り刈り取り、はい惜しい惜しい、あー惜しい惜しい、ふっ俺やろ MVP、 そうですよね、明らかに俺が光ってたあの中で、はいエメラルドハント、俺今までさ、ね、ブルとかシェリーエルプリムを好んで使ってたんやけど、あれって一人で意外となんとかできるもんやん、え溶けちゃった溶けちゃった、喋ってたら気が散ってた、マイチューインパプーで何やってん、あでエルプリムブル、シェリーとかあいつら一人で何人も枯れる可能性を秘めてる、でパムって一人一対一じゃ結構きついんだよ、やっぱりもうあんまり使いたがってなかったよ、つえつえとか言うけど、まあ、実際にこうやって立ち回りをしっかり把握して、まあ、牽制しつつ、ね、知らないようにしとけば、あと仲間がねほんまにしっかりしてくれたらもう全然もう勝つ確率も上がるし、まあ、楽しいよねサポートキャラも、ってのを言いたい、一人なんとかできるキャラも楽しいけど、こうやってサポートで仲間と勝ちを勝ち取れるっていうのも楽しいよね。
まあ、まず仲間がねまともじゃないといけないけどな、うん、ね、ザコを引き連れてサポートがどんだけお前すごくても無理でしょ、うん、まあ、あと運次第だよな。あと引くだけ引くだけ、あと引くだけ相手焦ってるから、はい。そしてペリハさんが、ミドルで、かき乱す。俺らもう引くだけ、はい。ナイス、オッケー。お、MVP、ナイス。いいね。さあ、行きましょう。カラスがおるよ。カラス、ブル、ペニーか。こっちもブルちゃおるからな。真ん中陣取って横それて、はい。真ん中をまず、牽制していく。あいつら3人固まってるのはいいね。もうタレットすぐ溜まるわ。こうするとあいつの毒ダメージは気にせんでいいわ。で、ブルがあそこで、多分、よし、オッケー、弾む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 。ナイスナイスナイス、オッケー。はい、やるやるやる。大丈夫大丈夫。うわぁあ、じゃあ、あ、生きとるやん。あ、回復ペリアさん、ブルに疲れたかも。ちょっとペイニーの火力強いなあいつ、ほんまに。爆弾さん、こっちのね攻撃範囲外が攻撃してくるし。ナイスナイスナイス。やだペリアさん、削りきれんよね。じゃあ一撃1500ってさ、え、あれもっとあるよね多分。2500かな。やだクソブルガイ、クソブルガイ。ちょっとあれ壊しに行くわ。うわー、この気持ち悪い、こいつ、このブル気持ち悪い。もう大砲壊しに来るだろうから、そこに隠れとこうみたいなさ。やるやる、あいつやる、あのカラスやる。もう、もうあいつら一歩でも取ったら、あー、いやー、やだやだ。ごめん、一個送っちゃった、あいつに。きつ。なんか109個持ってる。10個なったで。10、いつの間に、なんで、え、ちゃっかりペリアさんが10個持ってて戻ってきたんで。勝った勝った勝った。え、ふっ、やった、お、勝った。ナイトハンド3戦目いきましょう。結構やるじゃねえか。お前さんがどうやって、あ、俺あのレオ見たことあるぞ。楽な道のりじゃなかったことを。あいつ、重課金者だよ、あいつ。花見とどっちはなんだが、俺の特許地を見せてやるよ。準備はいいか。あ、中国にいるらしいけど、めっちゃ強いのに当たるよね。気のせいか。あのバブやる、あのバブやる。オッケー、ナイス。これ相手も強いな。はい、弱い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 。ハヤのプロック弱いわ。パムがいること自体、結構大変なんだよな。削りきれねえもんだって。こっち決定打が、決定打が少ない。でもレオンは、リコシェを多分瞬殺できるから、ちょっとこっち火力が足りねえな。俺が真ん中を陣取って抑える。右に右にパム、右にパム。 OK、 ナイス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 、いいね。行こう行こう行こう。ああ、よっしゃ、ナイス。パムパムパム、オッケーオッケー。よっしゃ、あいつら繋がってるぞ。3人とも中国人が揃うって結構なかなかやで。くっそ、こいつはぜか。わあ、レオンがめんどくさいんだよな。ナイス。うわあ、カウントダウンカウントダウン、取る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 。はい、ゲッチュー。はい、はい、お前やるお前やるお前やる。うっそや、うわ
ヒーター残ってる。あのレオン、あのレオン、ヒーター逃げて。ナイス、やるやるやる、こっちやる、こっちやる、オッケー、勝ったやろ。はいはい、これボイチャゼやろ、こいつは絶対3人が中国人するんだよ、こっちは3人が、ほらあいつ10や10、レオン10、ナイス。